1993年、日本の大阪で起きたある事件が、一人の女性の31年を奪い去った。2026年、法廷の中に静寂が広がっていた。裁判長が判決文を読み上げる声が、ゆっくりと空気を震わせる。無罪。その2文字が告げられた瞬間、傍聴席からすすり泣く声が漏れた。被告席に座っていた女性は、しばらく動けなかった。信じられない。というように、ただ黒を見つめていた。やがて、弁護士が駆け寄り、肩をそっと抱いた。女性の目から、涙がこぼれ落ちた。31年分の涙だった。31年間、彼女は、人を殺した、という罪名を背負い続けた。無実を訴えても、誰も信じてくれなかった。裁判所も、検察も、そして社会も、彼女の言葉を、誰も正面から受け止めなかった。しかし今、法廷はその過ちを認めた。傍聴席では、支援者たちが互いに手を握り合い、泣いていた。長い、あまりにも長い戦いの末に、ようやくたどり着いた場所だった。この日まで、どれだけの月日が流れたのか、どれだけの夜を、彼女は格子の向こうで過ごしたのか、石を積み上げるような日々の中で、それでも彼女は諦めなかった。無実だ、と、自分はやっていない、と、その叫びが、ついに届いた瞬間だった。そして、この無罪を可能にしたのは、一枚の証拠だった。事件現場で採取された、たった一つの指紋。その指紋が、彼女のものではなかった。それだけのことだ。しかし、それだけのこと、が、31年間も隠されていた。意図的に、誰かの手によって、なぜ、この証拠はうずもれていたのか、なぜ、誰も気づかなかったのか、いや、本当に、誰も気づいていなかったのか、その答えを知るためには、まず、この物語の始まりに戻らなければならない。1993年の大阪、彼女がまだ、ごく普通の日常を生きていた。あの頃へ、1993年の大阪、その街は、バブル崩壊の余韻を引きずりながらも、日常の営みを静かに続けていた。朝の空気は澄んでいて、商店街には活気があり、人々はそれぞれの人生を、ただ懸命に生きていた。そんな街の片隅に、一人の女性がいた。彼女の名は、西山美香。当時、20代の若い女性だった。特別な才能があったわけでも、華やかな生活を送っていたわけでもない。それでも、彼女には彼女なりの、小さくて大切な日常があった。朝は決まった時間に目を覚まし、家族と食卓を囲む、仕事へ向かう道すがら、近所の人たちと軽く挨拶を交わす。そういう、何でもない瞬間の積み重ねが、彼女の毎日を形作っていた。家族との関係も、決して特別なものではなかった。時に口喧嘩をして、時に笑い合って、ごく普通の、どこにでもある家族の風景だった。仕事についても、大きな夢を抱いていたわけではないかもしれない。しかし、誰もが持つような、いつかはこうなりたい、という淡い希望は、彼女の胸の中にも確かにあった。友人と過ごす時間も、彼女にとっては宝物だった。笑いながら話した他愛もない会話、一緒に歩いた夜道、共に食べた安い食事、そのすべてが、彼女の人生の一部だった。1993年当時、日本社会は変化の真っ只中にあった。経済の停滞感が漂い始め、社会全体に微妙な不安が広がりつつあった。しかしそれでも、人々は前を向いて生きようとしていた。西山もそうだった。どんなに時代が揺れても、自分の足元にある日常を、丁寧に守ろうとしていた。彼女が望んでいたのは、決して大きなことではなかった。平穏な暮らし、大切な人たちとの時間。ただ、それだけだった。しかし運命とは、時に残酷なほど唐突に、人の人生を断ち切る。1993年、ある秋の日、大阪の一室で、一つの事件が起きた。その瞬間から、西山の日常は、永遠に終わりを告げることになる。1993年、秋、大阪の街は、どこかひんやりとした空気に包まれていた。木々が色づき始め、日が暮れるのも少しずつ早くなっていた頃のことだ。その日、大阪市内のある住宅の一室で、一人の男性が遺体となって発見された。発見したのは、
近隣に住む人物だった。何日も姿が見えないことを不審に思い、様子を確認しに訪れたところ、変わり果てた姿で倒れているのを見つけたのだという。現場には、争った痕跡が残されていた。室内は荒れており、凶器と思われる鋭利な刃物による傷が、遺体に複数確認された。警察は直ちに捜査を開始した。現場から採取された証拠の一つが、指紋だった。その指紋が、後に西山の運命を大きく左右することになるとは、当時誰も想像していなかっただろう。捜査が進む中、警察の視線は一人の女性へと向けられていった。西山美香。当時、被害者と面識があったとされる人物だった。二人の間には、金銭的なやり取りがあったという情報が捜査の過程で浮かび上がってきた。動機として疑われるに足る背景が、そこにはあった。さらに、警察の取り調べの中で、西山は自らの関与を認める供述をした。これが、彼女を容疑者として決定づける大きな要因となった。しかし、この自白には、多くの疑問が残されていた。取り調べは長時間にわたり、精神的な圧力がかけられていたとも言われている。当時の彼女が、どのような状況に置かれていたのか、それを正確に知る者は、ごくわずかしかいなかった。そして、もう一つの重大な事実がある。犯行現場から採取された指紋は、鑑定の結果、西山のものと一致しなかったのだ。別の人物のものであることが、すでにこの時点で判明していた。にもかかわらず、この鑑定結果は表に出ることなく、静かに闇へと葬られた。証拠は、消えたのではない。ただ、見なかったことにされたのだ。自白という名の言葉だけが前に出され、指紋という名の真実は、誰にも知られないまま封じ込められた。こうして西山美香は、殺人の疑いをかけられた容疑者として、正式に逮捕された。彼女の31年にわたる苦難が、ここから始まろうとしていた。そして次に待ち受けていたのは、法廷という名の、もう一つの戦場だった。逮捕された西山美香は、すぐに取り調べ室へと連行された。そこで待っていたのは、長時間にわたる尋問だった。刑事たちは繰り返し、同じ言葉を投げかけた。お前がやったんだろう。正直に話せ。当時、西山は20代の若い女性だった。知的障害があり、言葉を巧みに操ることが難しかった。強い圧力をかけられ続けた彼女は、やがて自分でも理解できないまま、首を縦に振ってしまった。こうして生まれた自白が事件の核心として扱われることになる。しかし、この自白には重大な矛盾があった。現場の状況と彼女が語った内容が細部でいくつも食い違っていた。にもかかわらず、捜査陣はその矛盾を表には出さなかった。むしろ、辻褄が合うように調書が整えられていったのだ。法廷に持ち込まれた証拠は、ほぼ自白のみだった。物的証拠は極めて薄く、目撃者もいなかった。それでも裁判所は、その自白を根拠に有罪の判決を下した。弁護側は異議を唱えた。自白だけで人を裁くことができるのか。と。だが、裁判官の心証はすでに固まっていた。そしてここに、もう一つの重大な事実が隠れていた。犯行現場から採取された指紋があった。その指紋を鑑定した結果は、西山のものと一致しなかった。つまり、現場には別の人物がいた可能性を示す証拠が、すでに存在していたのだ。ところがこの鑑定結果は、法廷に提出されなかった。証拠として開示されることもなかった。ただ静かに、書類の束の中に紛れ込み、倉庫の棚の奥に押し込まれた。誰かが、見なかったことにしたのだ。意図的に、あるいは組織的に、その可能性が、後の再審で浮かび上がることになる。判決が確定した日、西山は何も言えなかった。自分が何をしたのかも、本当のところは理解できていなかったかもしれない。ただ言われるがまま、流されるままに、檻の中へと送り込まれた。31年という時間が、そこから静かに始まっていく。法廷は正義の場であるはずだった。だが、その場で真実は語られなかった。指紋という無言の証人だけが、誰にも気づかれないまま、暗闇の中で時を刻み続けていた。やがて西山を待ち受けていたのは、判決の重さよりもさらに過酷な、長い習慣の日々だった。鉄の扉が閉まる音がした。その音は、
西山美香の人生に深く刻まれることになる。週刊初日、彼女は何が起きているのかを、まだ正確には理解できていなかった。罪を犯した覚えはなかった。それでも、世界は彼女を罪人として扱った。刑務所の朝は、早い。決まった時間に起き、決まった服を着て、決まった場所へ向かう。自分の意思で選べるものは、ほとんど何もない。そういう日々が、一日また一日と、静かに積み重なっていった。最初の数年間、西山は泣き続けた。なぜ自分がここにいるのか、なぜ誰も信じてくれないのか、その問いに答えてくれる者は、どこにもいなかった。面会に来る家族の顔を見るたびに、罪悪感と悲しみが交差した。自分のせいで、大切な人たちまでが苦しんでいる。そう感じるたびに、胸の奥が締め付けられた。やがて、絶望が訪れた。訴え続けても、何も変わらない。証拠を求めても、誰も動かない。そういう現実が繰り返されるうちに、人は諦めを覚える。西山も例外ではなかった。もう戦うことをやめてしまおうか。そう思った夜が、何度あったことだろう。それでも、彼女は折れなかった。折れなかったのには、理由があった。ある日、彼女のもとに一通の手紙が届いた。差出人は、支援活動をしていた一人の女性だった。あなたの声を、私たちは聞いています。たった一行の言葉が、西山の心に火を灯した。自分の話を聞いてくれる人間が、外の世界にいる。その事実だけで、もう少し生きていける気がした。刑務所の中では、時間の感覚が歪む。一日が恐ろしく長く感じられることもあれば、気づけば一年が過ぎていることもある。それでも季節は巡り、窓の外の景色だけが変わっていった。桜が咲き、雪が降り、また桜が咲く。その繰り返しの中で、西山は31年を生き抜いた。誇りでもなく、憎しみでもなく、ただ、真実を知りたい。という一点だけを胸に、その思いが、彼女を支え続けた。やがて、外の世界でも動き始めた者たちがいた。諦めなかったのは、西山一人ではなかった。彼女のために立ち上がった人々の存在が、長い闇に、一筋の光をもたらそうとしていた。諦めなかったのは、西山一人ではなかった。刑務所の外で、静かに、しかし確実に動き続けた人々がいた。まず、家族だった。夫は最初から妻の無実を信じ続けた。世間の冷たい視線を受けながらも、弁護士を探し回り、裁判記録を読み込み、証拠の矛盾を書き留め続けた。子供たちもまた、母の帰りを待ちながら大人になっていった。その痛みは、言葉にできるものではない。しかし彼らは泣き崩れるだけではなかった。立ち上がり、声を上げ続けた。弁護士たちも動いた。再審請求は、一度や二度ではなかった。何度も却下され、何度も壁にぶつかった。それでも諦めなかった弁護団は、古い記録の中にうずもれた矛盾を一つ一つ掘り起こしていった。捜査資料の開示を求め、裁判所の倉庫に眠るファイルを調べ続けた。そこには、誰かが意図的に見ないふりをしてきた真実が、静かに息をしていた。市民団体の支援も大きな力となった。冤罪をなくせ、と訴える活動家たちが、西山の事件を世に知らせるために署名を集め、集会を開き、メディアに訴えかけた。一人の声は小さくても、集まれば無視できない波になる。そのことを、彼女たちは証明しようとしていた。長い年月の中で、支援者たちも疲れた。何度も希望が打ち砕かれ、出口の見えない戦いに心が折れそうになったこともあった。それでも続けられたのは、なぜか、それは西山自身の姿があったからだ。怒りではなく、静かな確信で真実を求め続ける女性の存在が、周囲の人間の心に火を灯し続けた。諦めることは、彼女を見捨てることだと誰もが感じていた。そして2025年、長年の努力がついに一つの扉を開ける。弁護団が裁判所の倉庫から取り出したある文書の中に、信じがたい記述が残されていた。犯行現場で採取された指紋が、西山のものと一致しないと記した鑑定書。それは、30年以上もの間、誰にも読まれることなく眠り続けていた。新たな証拠が、今まさに光の中へと引き出されようとしていた。2025年の春、弁護団はある古びた段ボール箱を前にして、
しばらく言葉を失った裁判所の倉庫の片隅に、長年積み上げられたままになっていた資料の束、誰も手を触れることなく、埃をかぶり続けていたその箱の中に、それはあった、一枚の鑑定書だった。犯行現場から採取された指紋の鑑定結果を記した、公式の文書、そこにははっきりと、こう記されていた、西山の指紋とは一致しない、と、弁護士たちは何度も読み返した。目を疑うというのは、まさにこういうことを言うのだろう。30年以上前に作成されたその鑑定書は、裁判でただの一度も提出されることがなかった。検察も警察も、その存在を法廷で明かさなかった。なぜ、この証拠は隠されたのか、それとも、隠したのではなく、見えなかったのか、いや、そんな言い訳が通るはずもなかった。鑑定書の作成日付を確認すると、捜査が始まって間もない時期のものだった。つまり、捜査の最初の段階で、すでに指紋が西山のものではないという結果が出ていた。それでも、捜査は西山を犯人として進んでいった。それでも、起訴は行われた。それでも、彼女は有罪とされ、刑務所に送られた。31年という歳月が、この一枚の紙によって、根本から問い直されようとしていた。弁護団はすぐに動いた。この鑑定書の存在を再審請求の革新的証拠として、裁判所に提出する手続きを取った。同時に、別の動きもあった。かつて捜査に関わっていた元捜査員の一人が、弁護団の接触に応じたのだ。その人物は多くを語らなかった。しかし、ある一言だけを残した。当時、現場の声が上に届くことはなかった。と、その言葉が何を意味するのか、弁護団には重く響いた。組織の中で、何かが意図的に遮断されていた可能性、個人の過ちではなく、構造そのものが間違っていた可能性。西山は、その構造の犠牲になったのかもしれなかった。そして、もう一つの証拠が浮かび上がった。DNA 鑑定の再解析だった。現代の技術を用いて改めて解析されたサンプルは、西山との一致を示さなかった。31年前には存在しなかった技術が、今になって彼女の無実を語り始めていた。真実は、ずっとそこにあった。ただ、光が当たるのを待っていただけだった。最新の扉が、ゆっくりと、しかし確実に開こうとしていた。最新の扉が、ゆっくりと開こうとしていた。2025年、大阪地方裁判所は正式に再審開始を決定した。31年という歳月を経て、西山美香の訴えはようやく司法の場で受け止められることになった。しかし、ここからが本当の戦いだった。検察側は再審開始に強く抵抗した。新たな証拠が出てきても、かつての捜査に問題はなかったと主張し続けた。31年前の判断を守ることが、組織を守ることだと信じているかのように、法廷の空気は重かった。しかし今回は違った。弁護団が提出した証拠は、一つや二つではなかった。犯行現場から採取された指紋。その鑑定結果が、西山のものと一致しないと示した書類。それが、最初から存在していた。警察の内部資料として、ずっとそこにあった。問題は、なぜその書類が30年以上にわたって明るみに出なかったのか、という点だった。裁判所の倉庫から発見されたその文書には、担当者の手によるメモが残されていた。不一致、という言葉に赤い線が引かれていた。意図的に見なかったことにされた痕跡だった。弁護団がその書類を法廷に提出した瞬間、傍聴席がざわめいた。西山は表情を変えなかった。ただ、静かに前を見つめていた。証言台に立った元捜査関係者は、言葉を濁した。記憶にないと繰り返した。しかし証拠は、記憶よりも正直だった。DNA 鑑定の再解析結果もまた、同じ方向を指し示していた。現場に残された生体資料は、西山とは一致しなかった。31年前には存在しなかった技術が、今になって真実を語っていた。ならば、あの夜、現場にいたのは誰だったのか。指紋の持ち主は、未だ特定されていない。だが少なくとも、それが西山ではないということは、もはや否定できない事実として法廷に提示された。検察の主張は、一つずつ崩れていった。自白は強要されたものだった。物証は彼女を指していなかった。現場の痕跡は、
別の誰かのものだった。最新の法廷は、静かに、しかし確実に、ある結論へと近づいていた。31年間、西山が待ち続けた言葉が、ついに聞こえてくる距離まで来ていた。無罪。その2文字が、法廷の空気の中に、確かな輪郭を持ち始めていた。無罪。その言葉が法廷に響いた瞬間、西山美香は声を上げて泣いた。31年間、ずっと待ち続けた言葉だった。しかしその涙は、喜びだけではなかった。取り戻せない時間への、静かな嘆きも混じっていた。2025年、西山は60代になっていた。10代の終わりに奪われた青春は、もう戻らない。母との別れも、友人との日常も、恋愛も、仕事も、すべてが塀の中で消えていった。釈放された日、彼女は久しぶりに外の空気を吸った。その感触を、彼女はこう語っている。空が、こんなに広かったとは知らなかった。しかし社会に戻ることは、別の困難の始まりでもあった。31年という歳月は、世界を別の場所に変えていた。スマートフォンの操作も、電車の乗り方も、コンビニのレジも、すべてが初めてのことのようだった。社会は彼女を置き去りにして、先へ進んでいた。トラウマも深刻だった。長年の習慣生活は、心に消えない傷を残していた。狭い空間への恐怖、人との距離の取り方、信頼することの難しさ、これらはすぐには言えなかった。支援団体のカウンセラーたちが寄り添い、少しずつ日常を取り戻す時間が続いた。国家保障の手続きも始まった。日本の刑事保障制度に基づき、拘束日数に応じた保証金が支払われる見通しとなった。しかしそれは、31年という時間の対価にはなり得ない。金銭では、失われた人生を買い戻すことはできないからだ。捜査機関への批判は、社会全体に広がった。指紋鑑定の結果を意図的に隠蔽したとされる当時の捜査員への責任追及を求める声が上がった。しかし多くの関係者はすでに退職しており、刑事責任の追及は困難を極めた。変わったこともある。この事件を機に、取り調べの録音、録画の義務化や、証拠開示の範囲拡大を求める議論が再び活発になった。しかし変わらなかったこともある。誰も、本当の意味で責任を取らなかった。西山が失った31年に、正面から向き合った組織は、まだない。彼女はそれでも、前を向いて歩き始めた。これは終わりではない。この物語には、まだ続きがある。31年、その言葉を、もう一度だけ、静かに口にしてみてほしい。31年。それは、ある人の青春であり、壮年であり、人生の大半だ。西山美香は、1993年に逮捕され、殺人犯として刑務所に入れられた。しかし、犯行現場に残された指紋は、彼女のものではなかった。その事実を記した鑑定書は、ずっと存在していた。誰かが知っていた。そして、誰かが、それを隠した。2024年、最新の過程でその証拠が法廷の倉庫から見つかった時、世界はようやく、この女性の叫びを聞いた。だが、問いはここで終わらない。なぜ、31年もの間、その証拠は眠らされていたのか。組織の中で、誰が知っていて、誰が黙っていたのか。そして、もし彼女が声を上げ続けなければ、この真実は永遠に闇の中に消えていたのではないか。司法とは、正義を守るための仕組みのはずだ。しかしこの事件が示したのは、その仕組みが、時に人を31年間も誤った場所に閉じ込めることができる、という現実だった。西山は今、自由の中にいる。だが、彼女が取り戻せないものは、あまりにも多い。20代の記憶、家族と過ごすはずだった日々。ただ、普通に生きていたはずの、あの時間たち、あなたに、一つだけ問いかけたい。もし今日、あなたが証拠もなく裁かれたとしたら、誰があなたの声を拾い上げてくれるだろうか。司法を信じるとはどういうことか。正義とは、待つだけで届くものなのか。西山美香の31年は、決して過去の話ではない。それは今も、どこかで続いているかもしれない。誰かの物語だ。